どうも、つぶつぶ屋です。今回もつぶつぶ屋で生まれたつぶつぶ多肉の夏のお手入れワンポイントお届けしていきたいと思います。今回は作業から始まって葉行までのつぶつぶ交配お届けします。今回もそれぞれの特徴が影を潜めて夏顔多肉となっておりますが、参考になれば幸いです。それでは順番にご紹介します。まずは桜餅、こちらです。こちらの桜餅、夏にほんのり色づいていきます。というのも片親のリラシナがその特徴を発揮して今まさに色づき始めて可愛い感じ。もちろん秋冬もキュッとコロッと可愛い姿を見せてくれます。ですが一つだけ注意点が、夏に高温期を迎えると外葉にこんな感じで点々やちょっとシミのようなものが出ることがあります。こういった症状が出てくるととても心配になるかもしれませんが、実は平気です。お水をあげて葉っぱがふっくらするようなら何の問題もなく、秋を迎えればこちらのシミなくなっていきますのでご安心ください。夏のそばかすと言ってくれた素敵な方もいらっしゃいます。秋には元に戻るのでご安心ください。その他は通常の土がしっかり乾いたらお水をあげるで大丈夫。続いてこちら、ザラメ。前回の動画でご紹介したあられの兄弟株、こちらはやや白っぽさが特徴のザラメなのですが、スプリングワンダー交配、たびたび登場するスプリングワンダー交配の一品種であるため、ちょっと茎が伸びていきます。ですが徒長というわけではなく成長なのでご安心ください。秋まではちょっと伸びても大丈夫。あられと比べてちょっと丈夫なので、土が乾いたらお水をあげるで大丈夫。続いてこちら、ピンクプリティ×ラウ065、あだ名はジェシーのつぶつぶ多肉。こちらも比較的丈夫なつぶつぶ多肉ではありますが、若いうちこういったグリングリンした葉っぱの時はちょっと風通しが必要で、時々バラバラになることもありますが、葉ざしめちゃくちゃ増えます。なのでちょっとバラバラになってもご心配なく、バラバラにならずキュッとコロッと成長すると夏でもこんな感じ。冬はもっと大人ピンクを楽しめます。続いてこちらはスミレ、だるま姫修霊×ラウレンシスのあだ名はスミレのつぶつぶ多肉。秋から冬にかけてはやや青みを持った紫色の美しいつぶつぶ多肉になるのですが、夏はふんわりと葉を広げ、外葉がちょっと溶けやすくもあります。株が成熟していると丈夫なつぶつぶ多肉ではありますが、水やりをなるべく土の表面が早めに乾く管理がおすすめ。ぐんぐん成長するからお水たくさんあげたくなりますが、土がしっかり乾いたら早めに乾燥する程度お水をあげましょう。それだけで大丈夫。続いてはこちら、だるま姫修霊×リンジャーナ、あだ名はダルリンのつぶつぶ多肉。こちら結構丈夫です。一般的なつぶつぶ多肉と同じ管理で大丈夫。ただ夏はその特徴をかなり影を潜めてめちゃくちゃオーソドックスな姿になりますが、株が成熟してくると優しくスイーティーなピンク色になるのでお楽しみに。続いてはこちら、プロリフィカ×ザラゴーサ、あだ名はチュンのつぶつぶ多肉。ちょっと順番が違いますが同時にこちらをご紹介。こちらもプロリフィカ×ザラゴーサ、あだ名はツンのつぶつぶ多肉。違いは冬はより顕著に現れるのですが、葉先にご注目。こちらは葉の先端にぼかしが入ったような染まりを見せてくれます。今はその染まり影を潜めているのでなかなか確認できませんが、ツンの方はポチッとなった染まりを見せてくれます。こちらはちょっと大きく育つし、こちらはコンパクトなまま育つことが多いです。同一交配でありながらこんなに違うチュンとツン。夏のポイントは比較的育てやすいので大丈夫。ツンの方は時々葉の付け根に黒いつぶつぶ、ハダニが来ることがあるので、定期的にお水をあげて葉っぱが膨らまないときは葉の付け根をチェックしてあげましょう。チュンの方はこのようにもりもり育つことがとても多いので、風通しがちょっと足りなくなることがあります。そういった場合は
鉢から少し浮かしてあげて、土を足して株元に風が通るように工夫してあげれば大丈夫。続いてはこちら、だるま姫修霊×ファイヤーリップ、あだ名はチロチロのつぶつぶ多肉。こちらもちょっとだけ肌にが来やすいです。なので黒い点々を見かけてお水をあげても葉っぱがふっくらしないときは肌にと思って間違いないんではないでしょうか。そういった症状を見かけたら、はい、曇り空や雨の日にお薬をシュシュッとかけてあげましょう。肌に効果のあるお薬なら何でも大丈夫。もしも頻繁に肌に被害に遭う方はこういった粘着くんもおすすめ。また近いうちに肌に対策の動画お届けしていきたいと思いますので、もうしばらくお待ちください。その他は他のつぶつぶ多肉と大丈夫。秋から冬にかけてふわっとランダムな炎が揺れるような奥ゆかしい紅葉を見せてくれます。続いては、はい、こちら乙女心×ブルーバード。成長して成熟してくるとややウォーターマークが見え、青白く美しく氷のような姿で成長してくれるので、つららというあだ名をつけています。こちら結構丈夫です。ただカットして刺したり、今まさに増やし中の方は茎の部分がちょっとデリケートなので、土に刺してあげた時に土の中の部分が黒くなることがあります。なのでより乾燥した土に乾燥した茎の状態で刺すと失敗のリスクがちょっと減ります。それ以外は比較的丈夫なつらら。お水をしっかり蓄えることができるので、乾燥したらお水をあげるを繰り返しましょう。続いてはこちら、だるま姫修霊×トリマネンシス。ふくよかな葉っぱがツンツンととんがっていくちょっとユニークなつぶつぶ多肉なのですが、こちらは夏にバラバラにめちゃくちゃなりやすいです。ですがこちらも他のつぶつぶ多肉と同じようにバラバラになっても葉ざしの成功率めちゃくちゃ高いのでご安心ください。そして1年2年と育って株が成熟してキュッとなる頃には夏でも丈夫なつぶつぶ多肉に成長していきますので、1年目の夏バラバラになってもそのまま増やして育ってあげましょう。来年には丈夫なとんがり帽子。続いてこちら、ちょっと色づき始めただるま姫修霊×ロメオエレクトラ。あだ名はバブリーのつぶつぶ多肉。こちらは注意点が2つ。徐々に紅葉する姿を見せてくれるのですが、夏に紅葉しても大丈夫。そういった品種です。それと桜餅のように葉にシミが出ることもあるし、そしてこちらちょっとだけ見分けがつきにくいのが肌にもつきやすいです。なので葉っぱがシュワッとなってお水をあげても葉っぱが膨れないときは、先ほどお伝えしたお薬を散布してあげましょう。もしも葉っぱがパンと膨れるときは何も心配なさらずで大丈夫。ちょっと葉っぱがシュワッとなったらお水をあげましょう。こういった葉っぱに十分のお水を蓄えられるつぶつぶ多肉たちは少々お水が消えても大丈夫です。逆にお水をどんどんあげると、土が乾いていても葉っぱがふっくらパッツンパッツンの時はまだまだお水が足りていないという状態ではないので、そういった時はお水をあげなくて大丈夫。葉っぱが溶ける原因になったり、水泡のようなブツブツが出ることがあります。ただ水泡のようなブツブツ出ても枯れるというわけではないのでご安心ください。葉っぱが溶けた時だけ鉢から取り上げたり、なるべく土が早く乾燥する工夫をしてあげましょう。続いてこちら、小梅×エボニー。あだ名はピノチオのつぶつぶ多肉。こちらも葉っぱにお水を蓄えられるつぶつぶ多肉なので、ややお水が控えめで大丈夫。桜餅同様葉っぱにシミ等が出ることがありますが、秋から冬にかけてはしっかりシミが消えていきますのでご安心を。中心付近からどんどんグリーングリーンになっていきますが、時々外葉が著しく色が薄くなることがあります。そういった場合のみ日陰に移動してあげて、こういったリキダスなどの活力剤を水の中に1000分の1薄めてあげてあげましょう。ちょっと体力不足になると葉色が黄色くなることがありますが、こちらで元の色に戻ることとても多いです。続いてはひよこ。お花ととても似ていますが、葉先がちょんと尖って、今はその
特徴影を潜めていますが、春の終わりから夏の初め頃にふんわりと優しいイエローカラーを楽しむことができますのひよこ。こちらは夏比較的丈夫です。時々肌にが来ることがあるので、葉に小さな点々を見かけて葉っぱがシュワッとなってお水をあげても膨れないようならお薬散布がおすすめ。定期的に夕方以降に霧吹きをするだけでも結構肌に被害を防ぐことができるので、葉水意外とおすすめ。続いてはだるま姫秋麗掛ローラ、あだ名はフランソワのつぶつぶ多肉。こちらも夏比較的丈夫なのですが、唯一ちょっとだけ注意点が、成長ゆっくりめです。そして時々菌の被害に遭うことがあります。こういった丸いシミ、黒い丸いシミを見かけたら要注意。このシミ、急にこちらの菌がフランソワをどんどん枯らすということはありませんが、ちょっと1枚取りましょう。こういった黒い点の周りにぼかしが入ったようなにじむようなシミを見かけたら、大体の場合カビ被害。1日2日観察しているとポツンポツンとこの点が増えていきますので、そうなったら同じように虫や病気と抱えたお薬を優しく散布してあげるか、土の乾きを良くしてあげるためにポットから取り出してなるべく風通しのいいところに連れてってあげましょう。それだけでも収まる場合とても多いです。収まりはするのですが、こちらの黒いシミが治っていくということはないので、シミが増えなくなったらもう大丈夫、治らなくても大丈夫です。次第に葉っぱが入れ替わって新しい葉っぱが中心からどんどん出てくるので、秋から冬にかけてはもうこの葉っぱいなくなるのでご安心ください。続いてはこちら、ピンクプリティモンロー、あだ名はベティのつぶつぶ多肉。こんな感じで大きくも育つし、こんな感じでコンパクトにも育ちます。グラマラスでプリティな魅力たっぷりのピンク色を楽しむことができるつぶつぶ多肉。こちらは夏でも結構丈夫です。ただお水をしっかり蓄えることができるので、お水のあげすぎにご注意を。特に雨降りや曇り空が続くときはお水控えめで大丈夫。以上が作業から葉行までのつぶつぶ屋で生まれたつぶつぶ多肉ということで、今回もつぶつぶ屋で生まれたつぶつぶ多肉の夏のワンポイントをお届けしました。改めて見るとめちゃくちゃ品種が増えてきて、冬が楽しみです。今はこんな感じで夏色多肉なので、その個性が影を潜めていますが、秋から冬にはめちゃくちゃ可愛い姿もお届けできるように成熟株も育てていきたいと思いますので、お楽しみに。あともう1回で夏のワンポイントご紹介が終わりますので、お付き合いいただけたら幸いです。その後はつぶつぶ多肉夏のお手入れ順番にお届けしていきますので、皆様一緒に夏越し無理のない範囲で頑張りましょう。それではつぶつぶ多肉を見ながら次の動画でお会いしましょう。